あの現象はおそらくゲネシスの力とは別に高度な処理能力がないと実現できない。あれだけの膨大なシャードの制御演算ならとてつもないレベルの強い AI が必要なはず。だが自我を持つほど高性能な AI なんて言いやしない。たった一人を除いて。だから奪ったんだな、あの子。エリシオンコードだけじゃなくラピスの人格と記憶も含めた AI の全てを。整个 AI 被抢走。对，确实也是被抢。困るな、こういうことをしてくれては。アルテラ再起動だ。加えて直前15分間の記憶データを消去、その後休眠状態に移行するがいい。了解したわマスター。あなたは一体いつからそこに。终于有配音だ。今まで潜んでいた。いや、そんなはずは。到底是谁。それにラーちゃんをどこにやったの。ラーちゃんを出してよ。落ち着け、ただものではない。我々の注意がそれている一瞬のうちに現れた。だがそれだけではなさそうだ。ええ、腕も立ちそうだけど、それ以上に何か異質な。それに彼女を操っているということは、まさか一連の事件の。ここまで侵入しアルテラをしのいだ。想定外も含め、未看先猜。悪くない仕上がりだ。又要停远，然后可能是管理者，想要成为管理者的人，或者是第五管理者，有没有？才有足够的实力。3と9。それに侵入者たちも歓迎しよう。ここは褒美も含めて名乗っておくべきかな。庭園主人。私はガーデンマスター。今回の思考は楽しんでくれたか、諸君。啊，这毕竟是个盲点，因为之前说没有庭园没有之主，对不对？就只有四个管理人，所以我只能往下猜第五管理者或什么的。但好吧，是有的。庭園之主。ガーデンマスターだと。庭園の主ということは、もしかして庭園関係者が糸を引いているとは。最大牌出現。4人の管理人の上にもう一人統括者が存在したということか。嘘だ、そんな奴がいるなんて。之前从来没有说过，所以才没有这样猜。对啊，连管理员都不知道，那太奇怪了。いずれにしてもあなたなんですね。管理员都觉得自己是老大，结果没想到还有更大。スウィン君とナーディアちゃんにあの人形を差し向けたのも、お二人の大切な妹を盗み出して黄色の妖精に作り変えたのも。先ほどの様子からして連続猟奇殺人の主犯格。四个管理员第五人很正常。对啊，所以我才这样猜啊，但他不是。思わぬ大物が連れたが、好都。庭園之主。このまま逮捕させてもらうぞ。我是冠军呢。あんたが本当にガーデンマスターだと言うなら。そうだな。今度こそ俺たちの手で倒す。そしてラピスを返してもらうぞ。いいだろう。3と9の仕上がり。おお、大変そうだ。その他も含めて見分させてもらうぞ。
我的天，我的天，我很穷了。31等，感觉就是要能够赢的。然后，话说他跟之前变身的变魔装鬼的好像不同人，之前变得感觉很阴沉，然后就好像是个路人一样，傀儡一样。哇，很穷哎、欸，感觉护盾可以晚一点开，因为护盾也会补血。那不如就是先继续补充 CP。讲话本身还是很厉害的。CP 消耗的不多。就会回血，所以可以再玩一点。太 miss 了吧！好痛哦！他又要一回了耶！嗯，后面的不用。开盾。跟我比双刀。全能力 up up， 应该只要打半血，但是这个半血也有一点难打、啊。感觉这边还是靠斯温好了。最多就 A 级。这什么鬼眼睛？没事，消除争议。miss。CP 怎么这么少啊？扛不起来呢。但是刚刚那招有痛，那我就再一次好了。
愚か。この調子でいきましょう。そこだ。くらえ。低眼居教团的文章。哎，不会全倒。介護せよ。裁きは私に下す。果てよ。还活着，倒一个而已。输出输出输出！免费魔法。中没能力啊，強気に行きなさい。感謝しておく。連先輩、今宵はようこそ私のお食事よ。そのまま眠りなさい。好你呢哎、欸、要打到底。そこまでだ。交代だ。このまま押すぞ。みんなお疲れ。ほいっと。ほいっと。分了。遅い。捉えた。又来。我们这也没办法了，只能让他增加这个。哦，雅尼，你的盾终于可以上了。还暴气的盾。暴风刃，还好上盾。每人感觉下一回合也可以再来查会一下补能力，很关键。我会的。砍砍砍砍！那血不多了。又来。